どうも皆さん、こんうまーらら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 、うまつばきです。さあ今回やっていくのは、原初を舞台にトライバルなサバイバルをしていくゲーム、その名もソウルマスク。こちらの方のベータ版をプレイしていきます。このゲーム、コナンエグザイル CS 版だとコナンアウトキャストっていうゲームにシステム面が酷似しているので、やったことある方はかなりとっつきやすいなと思います。であらすじとしては、生贄の儀式から逃げ出した主人公が逃走中に太古の神秘的な仮面を手に入れる。その仮面に封じられた英知と力は彼の信念を揺るがすが、同時に生存と戦いへの新たな希望を与える。過酷な自然の試練に立ち向かい、仲間を集め部族の絆を強化しながら、この世界の文明と古代の英知に隠された真実を探る壮大な冒険が今始まる。ということで、めちゃくちゃ面白そうですよね。実際ベータ版をプレイしてみてかなり楽しかったので、今回ベータ版最終日に撮ったものを動画にしてます。 PVP と PVE が用意されてて、最大70人を交えての部族サバイバルができるんですが、今回はシングルプレイでの動画になってます。見ていただけたらどんなゲームなのかなっていうのがわかると思いますので、ぜひご覧になってください。それでは早速やっていきましょう。わらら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 。さあゲームの方やってきたんで、部族サバイバルやっていきます。ですね、今このやってるのがマップ開くと、まあ結構ねマップも広いんですけど、ここに銅鉱石があります。でこの銅鉱石をゲットしてきて、青銅のインゴットを作りたいんですよね、装備を作るために。で装備を作って、ここに太古のピラミッドっていう、明らかにボスいるでしょうみたいな場所があるんで、ここにもうボスに挑もうかなと思ってます、ラスト。はい、ということで、銅鉱石の方向かいます。で道中仲間一人捕まえようかなと思ってます。まあテイムするというか、洗脳するというか、まあそんな感じなんで、一人ちょっと強い仲間ゲットして、装備作ってボス行けたら最高かなって思ってますね。まあこんな感じで密林からのスタートなんですが、他にもなんか砂漠とか高原、沼地とか火山とか、あと雪山っていうバイオームもあるみたいなんで、かなり楽しみなんですけど、まずこのゲームの、UI の部分をね簡単に説明しておきます。まずこの左下にある赤色のゲージがヒットポイントで、横に5つアイコンがあるんですけど、左から3値、それはこういう風にね Q を押すとこんな感じで索敵できるんですよね。で索敵すると、まあ、一面鳥であったりなんだかんだっていうのが見れるんですが、使うたんびにそのゲージを消費するので、まあそういうゲージがありますと。でその横が睡眠値、これもいろんな行動をクラフトしたりなんやかんやしてるとゲージが減っていくので、睡眠を取ることで、回復するっていう感じですね。でその横が重量で、さらにその横が、食べ物腹減りゲージで、その横が水分値ってなってます。よっしゃ、じゃあ、銅鉱石の方を目指します。カピバラで、こういう小さいカピバラとかっていうのは箱穴とかでね捕まえてテイムすることができるんで、めっちゃ早い。まあカピバラってリアルでもなんか50キロぐらいの速度で走るらしいんで、あやべ犬、やべ犬カットしていく。もうこの辺りの、敵はそんなに強くないんでね、楽勝なんですが、奥地に行くとワニとかオオアナコンダとかいて、結構ね部族とかもすっごい強くなってるんで、なんかね今から行く銅鉱石のとこには、英装族っていうなんか部族が仕切ってる土地なので、まあ、そこの、あワニいますね、ワニワニやろうか、ちょっとワニやります。どんな感じかっていうのを見せるために OK、 結構強いんですけど、基本的にはね攻撃食らいたくないんですけど、いけそうですね。 OK で命いった、いく、ナイス。でこういうのも、ナイフでこう叩くと、ワニ側とか生肉ゲットできるっていう感じですね。 OK 幸先いいっすよ。
泳ぐか。こういうとこはピラニアがいるかもしれないんで、ちょっと危ないんですけど。OK かな。大丈夫そうっすね。OKOK。あ、で、UI の方、説明しきれてなかったんですが、右の緑色が、まあ、スタミナですね。こうやってダッシュしてると減っていくっていう。で、黄色いゲージがあるんですけど、あれは防御のレジスタンスみたいな感じで、ガードせずに攻撃を食らった場合、黄色いゲージが減っていって、動けなくなる。ピオルっていう感じですね。なので、あそこ結構気をつけておかないと、はめられるっていう感じなので。よいしょ!やぶ犬!で、一匹逃げたかな。OK。で、こういうところに宝箱があるんですけど、あるかな?あった!で、こういうのを見ていくと、中に、こういうのが入ってるんですよ。緑小石とエナジー不足の太陽石。で、この緑小石で、レベルを、まあ、ここ見てみると、この仮面濃度の修復っていうのがあって、こういったまあ、いろいろ解除していくことで、いろんな恩恵を受けるんですが、まあ、その、緑小石が8個いるだとか、なんか、あ!やべえの来てるわ。なんかまあ、そんな感じになってます。なので、あれを集めて、どんどん解除、仮面の濃度を解除していくっていう感じですね。で、もう一個あった、この、こっち。これは、太陽石っていうのは、これ、この、ありげたいますね。こういうので使った産地を回復するときに、緑小石を、違う、太陽石か、を使うっていう感じですね。これちょっともうほっときたいんですけど、バレやべバレたバレたバレたこれがね、意外と強いんで、この辺で行こうか。あ、いける?あ、いいね。OKOK。で、包帯巻く。うえい。さあ、一気に銅鉱石のとこまで行きたいんですけど、この道中もね、ほんと何が、あ、やばい、大アナコンダいますね。大アナコンダ行くんやったら、ちょっと弓矢でやろうかな。これ。いますね。バカでかくないですか?俺最初これ見たときめっちゃビビりましたからね。ドキッとして。で、これ面白いのが、アナコンダ、NPC と戦ってるのを俺観察してたんですよ。そしたら、NPC 倒した後に飲み込み始めて、で、飲み込んだら体がぷくって膨れ上がってね。で、まあ飲み込んで動けなくなったとこを倒したんですけど、OK! アナコンダ行きます。アナコンダは、すごいこの、コンストリクトしてくるんで、体巻きついて。近寄られないようにして、あんな感じでね。巻きついてくるんで、ちょっと離れたとこから攻撃して、来た、やばい、 OK。 まあ敵のレベルがちょっと低めなので結構ダメージも、あー、コンストリクト、マジか、やべ、これはどうなん、なんか対処できる方法あるんかな。やばい。やばいっすね。やばい。またか。うせやん。え、これ死ぬんじゃん。ちょ、待って。ちょ、勘弁してくれ。あー、やばい。スタミナもない。あ、やっぱ。ちょっと、これせこい。はまってる。絶対はまってる。あー、うせやん。あー、最悪や。最悪や。マジでー、ちょっと待ってー、あ、死んだわー、最悪やあ、で、これ、リスポーンするときに、焚き火を、燃やしてたら、その焚き火のとこから、スタート、こんな風に燃えてるところからはスタートできるっていう風になってます。なので、結構ね、離れると焚き火とか置いていった方がいいっすね。
まあとりあえず死体回収しに行こうか。で、引き続き投稿席行きます。いやー、アナコンダやばいな。はめ殺しされるわ。あれ一回食らうとなんか抜け出せなくて3回連続コンストリクトされて締め上げられるっていう。さあ帰ってきたんですけど、死体のバッグのとこにアナコンダなんかはまってますね。これ状況は最悪か。速攻でバッグ回収しよう。いける？俺のバッグは？ちょっと待って、俺バッグ。で、あいつアナコンダ引っかかってる？来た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 。オッケーオッケー、来い来い、とりあえず来い、とりあえず来い。で、とりあえず来さして、バッグ回収する。ダッシュで FT。FT オッケー。回収。で、包帯巻いて。お、やば。シャーナコンでやろうか。で、この近寄らせる、やばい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 、スタミナ要チェックっすね。近づかれると巻きつかれるんで、スタミナ管理しつつ、あ、逃げ始めましたね。逃がすか、おら逃がし早い。オッケー、そう、ワニ来てる。オッケー、キル。ウェイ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 、ワニ来てるわ。さあ行こうか。キリないんで、同行席行きます。ふふ。いやー、マジでね、かなりこの過酷ですね、ここも。いやー、ほんと生き延びるのがかなり大変なんですが、まあ、しっかりやっていきましょう。うわ、ひょう、ひょう来た、ひょう。ひょう来ましたね。これはまずい。これ、ちょっと待って、これ左回りで、ひょうをやるときは、結構左回りで、まあ、左とかこう右回りにしといた方が攻撃が当たらないので、これ、かわして、スタミナ回復して差し込んでいく。オッケーです。で、上質な肉持ってたかな。あ、上質な生肉持ってるんで回収しとく。オッケー。おーし、危ねえ。もうね、至る所にあんな感じで危険なクリーチャーが潜んでるんで、もうあそこもワニおるし、結構ね警戒度高めじゃないと。あと今の普通のヒョウはまだマシなんですけど、黒ヒョウがいるんですけどね、黒ヒョウはめちゃくちゃ強くて、バレるともう死を覚悟するんですけど、ちょっと気をつけていきましょう。この辺りから黒ヒョウが出てくる可能性ありますね。一応ページアップかな、ページアップを使うとこの UI を HUD 全部消すことができるんで、より、没入感を増したモードで遊ぶこともすぐに切り替えてできます。このやっぱ UI 完全にオフにすると臨場感増しますよね。ちょっとこれでいこうか。さあこの辺りね、 OK、 逃げたか。この辺りね、黒ヒョウの生息地になってるんで、いましたね、黒ヒョウ。やばいやばいやばい。オーラ使う。下がる。バレたくない。オッケーオッケー。なんとかかわしてる。いや、黒ヒョウマジでめちゃくちゃ危ないんで、秒殺されるんでね。
うわマジか、行こうとしてるところに黒ひょうがいますね。おれで一応あーこっち来てるこっち来てるこっち来てる、じゃあかんかんかん、こっち来てる、いやーめちゃくちゃ怖い。どうやって行こう。この奥なんですけどね、ぐるっと大きく回って黒ひょうかわします。あいつやばすぎるんで。さあこここのここに銅鉱石があるので掘りたいんですけど、こっち行こうか。一人ここで部族仲間にしたいですね。さあ調子良さそうなやついますかね。ハンマー使いか。で一応この武器とかも8種類あって、で盾とか使うと回避モーションが変わったりするんですけど、 OK こいつ行こう、捕まえよう。で捕まえるときはもうちょいもうちょい OK でこれで F で、こんな風になんか洗脳します。で洗脳してここでアイテムを表示しておいて、この、相手の持ち物の中で E を押してこういう食べ物を飲ませます。であの固形のものはの食べれないので、こういうスープ系のやつを流し込むっていう感じですね。で包帯も相手のとこに入れて回復してやると今ヒットポイントとかほら回復しているんですけど、これで信頼度っていうのが500になったら仲間にすることができるんで、このままこいつ運びます。であの黒ひょうの近くにベッド作ってるんで、そこまで連れて行ってベッドに寝かしておいてどうほろか。黒ひょうがちょっと怖すぎますねマジで。完全に場所ミスってるような、これベッドの場所食べてくれみたいな場所やけど、いけるか。 OK よし。でまあ寝かしておいて今の間に銅掘ると。で結構銅必要なので持てるだけ持っていこうかなと思います。これが銅ですね。よっしゃやっと銅にありつけた。あ待って俺これなんか防具壊れてふんどしになってる。ちょっと寂しいのって、一応ね装備持ってきてるんで革の装備着とこか。 OK 本当はねあの不足系の装備の方が好きなんですけど、ちょっと革装備でいきます。 OK これでさっき捕まえた仲間にした族をテイムしてから、やつにこの銅鉱石を持たして一緒に帰るっていう作戦で。さあどういう状況。信頼度が211500までまだ時間あるし、ちょっとあそこに黒ひょうずっといますね。ちょっと火起こそうか。ここで焚き火を入れて焚いておくと、うわ来た来た来た、違う赤赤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 赤ただ焚き火焚くことに成功したんで、ここでリスポーンできます。ここっすね。でリスポーンして速攻で回収して、ちょ待ってこれ FT で荷物、いやもう来てるやんこれ、無理やろそれ。おいリスキルふざけんなよ黒ひょう、ちょ待ってこれまずいぞ。ちょっともう一回これ入って、ちょっとあいつやろう。ちょっと黒ひょうやります。なので一旦これ入って、でこれ FT で回収して
銅の鉱石、これ捨てる。これ捨てて、来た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 。オッケー、こっから。ちょっと待って。オッケーオッケーオッケー。で、一旦包帯巻いて、負けてる？負けてない？負けてないですね。ゆっくりゆっくり。攻撃かわして、包帯巻いて、オッケー、回復入れる。よし。よし、やろう。もう一回回復したいな。おい。火力が高いんすよね、黒ひょう。やばい！オッケー、ナイス。うおっ！やばい！オッケー。いやー怖えー。包帯巻きたい。次の攻撃かわして包帯巻く。ここで包帯巻く。オッケー。もう一回攻撃してこい。よっしゃ、もうちょい！いける！オッケー！黒ひょうやったー！よっしゃー。いやー、マジで強いわ、黒ひょう。で、銅の鉱石俺300捨てたんですけど、あった、これかな。オッケー。で、銅の鉱石回収して、持てるかな、全然いける？あ、いけますね、OK。持たしておいて、で、423なので、もうちょいじゃあ銅掘ってくる。あまり持ちすぎると、重量オーバーになってなくても、さっきみたいにこう、移動速度が低下するんで、ああいった時にもう敵に見つかると、ほんと致命的なんで、ちょっと軽めに持って帰りますか、パンパンじゃなく。こんなもん？こんなもんすね。あまり、欲張らずに。さあ、どうすか。OK、500なってる。500になったので、これで、仲間にします。で、アイテムを表示して、装備も持ってきてるんで、彼に装備を、つけていこうか。ネックレスだけ忘れてきてるけど、あと、こういう食べ物とかも、渡しておくと。で、包帯も持たして、あと、水筒があればいいんですけど、ちょっと水筒がないので、武器持たそうか。この、骨の剣を持たして、縦剣っすね、うん、まあこれでいこうか。 OK、 よっしゃ、いいっすね。で、この状態でF 長押しで、この出撃っていうので F に押してついてくるようにします。さあ、じゃあ暗くなってきたんですが、早くこの鉱石溶かしたいので帰ります。で、目的はここっすね。ここにピン立てて、 OK、 1700m、 よっしゃ、行くぞ。いや、仲間一人いるだけで心強いっすね。でもレベル13、ちょっとレベル低ない？なんかもうちょっと強いやつ期待してたんですけど、やむを得ないっすね。で、違う！行くよ。落ち着け。冷静に。で、この、仲間の部族を攻撃さすときは、この F1 で、攻撃ターゲットっていう風にしてやると、こんな風に攻撃し始めます。よいしょ、いいね、モーター、 OK。 で、ほんとあんな感じでもうヒョウとかワニとかもうガンガン出てくるんでね、ちょっと気抜けないんですよね。じゃあとりあえず拠点帰ろう。獣の巣窟発見。何それ、獣の巣窟って。これ、あ、ちょっと待って、黒ひょうあるわ。黒ひょう、
強いですね。全然ダメージ入らん。相手の防御値が下がってるんで、ここ取りたいところ。やばい、仲間死ぬ。あ、仲間死んだわ。最悪、仲間死んでもうた。いた、それバカ痛い。丁寧に丁寧に丁寧にいける。すごい、うい、もうちょい。オッケー、敵は取ったぞー。あー、せっかくしかも、何これ。狩猟の達人を解放していないため、ターゲットのサンプルを採取できませんとかっつって。何やそれ。しかもこれ、色違うし。ええけど。うん。マジか、めっちゃ強かったけど、何の得もない。これ、鉱石持って帰りたいんすけど、パンパンなので、ちょっと捨てれるもの捨てて、鉱石だけ回収します。とりあえず、銅の鉱石、結局300になりましたね。仲間にしたんすけど、速攻から表に駆られた上に、鉱石も300しか持って帰れなかったんすけど、これを持って帰って溶かします。マジかよ。やばい！嘘やろ！これまずまず、また来た、また来た、黒ひょう。しやろう。え、これエリートじゃない。ただ、動きが遅い。俺の動きが遅い。ゆっくり、丁寧に。よいしょ。よいしょ。オッケー！よっしゃ、もう行こう行こう。やば。鬼っすね、ジャングル、マジで。怖すぎる。うわ、この斜面降りるのえぐいっすね。で、このゲーム、壁に捕まることができるので、こんな風に、オッケー。ここで、こうやって壁捕まれば、落下ダメージ防げます。ただ、ミスって壁掴めなかった場合は、そのまま死ぬこともあるんで。で、一応、こういった木にもこんな感じで登れます。なので、ヒョウが来た時とかも、こういうとこ上に登って回避するとか、こういうほんで木の上に拠点を組むとか、っていうのもできるんで、まあ、かなり自由度高いですね、そういう意味での。この壁にやっぱ掴まれるっていうのがありがたいよね。よっしゃ、とりあえず帰ろう。よっしゃー、帰ってきたー。いやー、大変でしたね。なんとか帰ってきたんで、ああ、さあ、もう銅を溶かしたい。で、銅を溶かすんですけど、ここの、ここでね、銅を溶かしていくんですが、これ、半分ずつにして、一気に2つ溶かそうか。で、銅インゴットを、作っていく。OK。で、こっちも、鈴のインゴットは結構持ってるんで、この銅のインゴットだけ溶かしてやると、ここで青銅のインゴットっていうのを作れるようになるんで、これ作っていこうかなと思います。ちょっとね、思ってたより長くなりそうなので、装備作ってボス倒しに行くのは後編ということで、前編後編でやりたいなと思うんで、一旦ね、この辺りで今日のところは終わろうかなと思います。で、そのまま継続してやるんで、また後編の方もよろしくお願いします。ということで、最後までご視聴ありがとうございました。